国際大変強い風が吹いておりますので、終日上に行きまた片田基地へ運行されます。今までは快速片田行き到着されます。乗り降りの際、足元にご注意ください。快速片田行き発車いたします。どうぞご注意ください。ご乗車ありがとうございます。湖西線快速片田行きです。次は大津京です。お出口は左側です。京阪線はお乗り換えです。大津京出ますと次は比叡山高本に停まります。繰り返しお客様にお断りとお詫びを申し上げます。本日湖西線内和木駅より先、強風に伴いまして終日運転を取りやめております。そのためこの列車も行き先を敦賀駅から本日に限りまして片田行きに変更しております。ご利用のお客様には大変ご不便ご迷惑をおかけしておりますことをご理由申し上げます。